はい、コズノオシュミ部屋へようこそ。今回はね、ドラゴンボールのフィギュアをねご紹介していきたいと思いますが、まあその前にね、ブラインドグッズ開封チャンネルでもお伝えしましたけれどもね、鳥山明先生のね、訃報が報じられてね、ショックを受けてます。やっぱ辛いね。大好きな作品のね作者なんでね、いやめっちゃ悔しいですね、はい、気を取り直してね、今回ご紹介するのはね結構古いものです。はい、中古で購入しました。はい、こちらバンとね出ました。プレミアムバンダイ限定のねハイブリッドグレードのスーパーサイジン3ブロリーです。はい、こちらかなり前ですね。もうドラゴンボール界時代ですよ相当古いね、でこちらね中古で買ったんですけれども、そのお値段、はい、48,000円。いや高っと思うじゃないですか。48,000円で買ったわけではないです。はい、これはね多分ネットで購入したんですけれども、この48,000円はね結構昔に多分設定した金額だと思うんですよね。で私はこれのね全然安く購入はしてます。で今のね相場的にどうなんだろう、3万前後、はするんですよ。でこれ定価がね 5,6,000円ぐらいだと思うんですよね、それがねもう今じゃ3万ですよ。いやすっごい値上がり。いや本当にプレ値ついちゃったね。いやこれね私買おうかどうかね当時悩んだんですよ、めちゃくちゃ。というのもね、あのこちらのハイブリッドグレードはねすでにガチャガチャで当時ね、出てたんですよ。でそのガチャガチャがね1回500円だったかな、なのでそのシリーズなんですよね。それが5,6,000円だったんですよこのブロリー10倍だったんですよね。だからそれも相まってそんなすんのって当時思ったんですよね。1回500円のガチャガチャのやつがね、まあスケールは大きくなってますよ、ブロリーだからね、それにしたって10倍は高いだろうと思って、スルーしちゃったんですよね。それが今じゃねもう爆上がりしちゃってね、もう後悔しまくりですよ。でこちら中古で開封されてるやつなんですよね、なのでねちょっと中身とかがちょっと怖いなと思ってね、すでにねこの外箱の状態がね、ちょっとねここにめっちゃダメージがあるんですよ、へこみが。これちょっと気になるけどね、まあしょうがないか、中古だからね。あでもやっぱそうだね、定価5,000円だね、まあいいか、これはちょっとねしょうがない、箱の外観はねもう至って黒なんですよ、裏面に特にプリントもないんでね、こんな感じでね何もないんで、今回は回転はさせません。でブリスターでもないんでね、早速中の状態をね見ていきたいと思います。でまず箱を開けるとね、トリセツですね、トリセツが入ってました。トリセツが欠品じゃなくてよかったね、ちゃんとトリセツも入ってましたね、これは良かった。その当時ねこうスマホとかのスマホのアプリとかでねかざすとこうエフェクトが出るんですよね、このフィギュアにカメラ越しで、そういうシリーズだったんですよね、ラインナップガチャガチャのラインナップがここにあります。2013年4月発売予定っていうことはもうまだ発売されてなかったのかな。いやすっごいねこれも第1弾で終わりましたからね、なんでだろう、めちゃくちゃ出来いいんだけどね、あとでねこちらもご紹介します、持ってるんでね、全部、箱を開封した状態だとこんな感じで入ってますね。エアパッキンがね入ってて、でこちら多分頭部なんですよね、一応ビニールには包まれてますね。
はい、こんな感じでビニールに包まれてます。前の持ち主もね、まあ、開封はしたけれどもちゃんと丁寧な開け方してますね。うん、型がもうここバッサリいかないで、ここのね手前の一皮だけ切って、うん、取り出してる感じなんでね、うん、これは結構良さげな気がするね。で台座もねちゃんとビニールに入ってましたね。うん、しかもこれも上は切ったけれども引き剥がさないで、うん、原型はとどめてるって感じでね。まあ一応台座はちょっと黄ばんでるね、うん、ちょっと黄ばみがありますね、うん、まあこれは別にね、うん、黄ばみは取ろうと思えば取れないこともないんでね、うん、で台座自体に致命的な傷とかもないですね、うん、まあ黄ばみだけかな、ちょっとしたね。はい、でここにね「アッキラ説スーパーサイジェン3ブロリー」って書いてある。これかっこいいよな。で支柱ですね、うん、で本体もちゃんとビニールに入ってますね、うん、結構丁寧な扱い方してますね、うん、だいたい雑な人はねもうビニールも捨てちゃうんでね、この人はちゃんとビニールも取っておいたって感じですね。私と同じ性格かもしれない。はい、で胴体がこんな感じですね。いや、やっぱ当時なのにクオリティ高っ。やっぱこのシリーズは続いてほしかったな。なんで第1弾で終わっちゃったんだろうな。いや、出来すごいな。いや、これ当時やっぱ買っとけばよかったな。5000円で。塗装とかもねちゃんとしてるし、いやこれはいい。まあ、パッと見特に傷とかもないですね、うん、中古としては備品の部類に入るんじゃないですかね。続いて頭部ですね、はい、こんな感じでスーパーサイジェン3のブロリーだからもう頭部だけですっごいボリューム、毛のボリュームが凄まじいな。で顔もね、うん、いいですね、うん、傷もないし、やっぱこれ備品だわ。前の持ち主ちゃんと丁寧に取り扱ってたって感じですね。それにしても髪の毛が痛い。これ持ってるだけでつけとがってる。痛、これ痛々しいわ。刺さるわこれ。頭部だけですげえボリューム、うん、はい、ではね早速組み立てちゃいましょう。はい、完成しました。いや、めちゃくちゃかっこいい。これめちゃくちゃかっこいいな。いや、素晴らしい。やっぱ髪の毛が重いんでね、この支柱がないとグッて下に下がりますね、うん、ちょっとぐらつくって感じ、うん、だからこの支柱はちょっと必須でしたね、うん、これのおかげでちゃんと首がグッて前に傾いて、うん、いい感じになりますね。いや、めっちゃかっこいい。結構ボリュームだな。いや、これは5000円するわ当時、うん、いやちょっと渋らなきゃよかったな。じゃあこれと対になるね他の5体も紹介していきたいと思います。はい、1つ目はねこちらパーダックですね。はい、これパーダックもまあ500円なんですけれども、クオリティは高いですよね、うん、まあ、たった一人の最終決戦って書いてありますけれどもね、うん、まあ、
これもこれと同じシリーズなんですよね、うん、ボリューム的にこれこのサイズですよ。全然でけえ、ブロリーでかすぎだろそんなでかいんだブロリー。続いてバーダックスーパーサイヤ人バージョン、はい、これもねいいですね、うん、スーパーサイヤ人伝説覚醒バーダックって書いてありますからね。この台座も凝ってますよね、うん、こうやって文字が彫られてるんですよ。これで当時500円ってめちゃくちゃ安いと思うんだけどな。安すぎて生産ちょっとできなくなったからやめたのかね。第一弾で割り合わないみたいな。続いてベジータ、はい、こちら、はい、ベジータもいいですね。スーパーサイヤ人の誇りベジータ、ビッグバンアタックかな、うん、ポージング的に、うん、これは支柱ついてるんですよね、うん、でもう一体ベジータ、はい、これは魔人ベジータですね、はい、頭部がね M って書いてあるんで魔人ベジータ。ここには破壊王子ベジータで、こっちには支柱ついてなかったんだけど、あれ最初から支柱なかった気がすんだけどな、なんでこれだけ支柱ついてんだろうな。あれ当時自分がね自力でコンプしたんで俺どっか行っちゃったのかな、うん、これ皆さんのはどうかな、ちょっとコメントで教えていただけたらありがたいです。ガチャガチャの方のメイン当たりですね、はい、当たり枠でゴージータ、はい、ゴージータのスーパーサイジン3めちゃくちゃかっこいいすっげえかっこいい、これほんと当時のクオリティすごいな。これを500円で出しちゃうんだもんな、うん、今出したら1500円ぐらいいきそうでここにはね融合スーパーサイヤ人3スーパーゴジータ、これはねちゃんと専用のね支柱がついてます。これも髪の毛がね落ちないようにしっかりとした支柱です。いやーこれマジかっけー。でブローリーのねこの台座なんですけれども、ちゃんとねこれがぴったりねフィットするんですよ、このガチャガチャのやつの台座、うん、形がめっちゃフィットするっていうことは多分そういう風に並べろっていうことだよね。はい、すべて連結させるとこんな感じですね。いやめちゃくちゃかっけえいやもうこれブローリーありきでって感じになってるよな。すげえかっこいいこの構図。いやこれすごいな本当に。この状態で飾るとすげえ飾り映えするわ。いやーこれよくできたシリーズ、なんで割っちゃったんだろうね。もう一回出してほしいね。いやこれはいい。はい、という感じでね今回はかなり古いフィギュアになりますけれども、まあ、ようやくね入手することができました。はい、では最後にねこちら回転させながらね下から上まで皆様にご覧いただきたいと思います。まあ、最後はね5体合体させてね連結させた状態で回転させてお別れしたいと思います。この機会にぜひチャンネル登録していない方はチャンネル登録よろしくお願いします。では今日はこの辺で、ご視聴どうもありがとうございました。
ー。